痩せがえる。負けるな。一茶、これにあり。一茶。秋深き、隣は何を、する人ぞ。芭蕉。山は暮れて、野は黄昏の、すすきかな。武尊。三千の、俳句をけみし、柿二つ、四季。梅一輪、一輪ほどの、暖かさ。乱雪。松島屋。ああ松島屋。松島屋。芭蕉。俳句は、各季節の特色や美しさ、寂しさなどを短い形式で効果的に表現しています。短い言葉の中に、深い感受性や風情を詰め込むことが求められます。演題は、冬ごもりです。この俳句を詠嘆してみてください。冬ごもり。窓に映える。霜の花。冬ごもり。窓に映える。霜の花。冬ごおりりの静けさの中、窓辺に現れたるは霜の花なり。冷たき空気が生み出す繊細なる模様、まるで自然の手によって描かれし花のごとし。その美しさは、冬の寒さを忘れさせ、心に静寂の喜びをもたらす。霜の花の儚き美しさは、冬の風情を深くし、見る者の心に穏やかな感動を与えん。冬の子守の時、窓に映る霜の花。寒さの中に生まれるこの繊細な美しさは、心を和ませ、冬の静けさの中にもうっとりとするような美を感じさせます。自然が描くこの一字のアートワークは、見る者に冬の静寂と落ち着きを感じさせるでしょう。ご視聴ありがとうございました。